おはようございます。ベイサイドイングリッシュ英語コーチの中尾正弘です。もう最近はすっかり暗くなりましたけれども、後ろから朝日が少しずつ昇ってきております。綺麗ですね。今日はですね、英語を学ぶ時の大事なことの一つとしてバランスっていうことについてお話しさせていただきたいと思います。英語を上達するためにはやっぱり本気で実践するところがないとやっぱり伸びませんね。それはやっぱり仕事ですね。仕事で E メールだったり電話だったりディスカッションだったりテレカンファレンスだったり同僚との会話だったり上司への報告であったりということがありますけれども、そこで、必死に実践する、そのための準備をするっていうことと、もう一つは声に出して、気楽に使っているかどうか、できれば仕事と他にもう一つですね、全く違うトピックであったり全く関係のない人であったり勉強会であったりレッスンであったり、自分が参加定期的に参加している何かクラスなのがあったらいいですね。自分がしっかりと声を出すということ、そして間違ってもいい環境であることっていうところですね。あとはもう一つ、最後の3つ目は自分でしっかり取り組んでいるかということですね。いくら使うことばっかりにこう集中しても、そのための仕込みがないとなかなか伸びません。基本的な見直し、文法であったり自分の弱点、語彙表現ですね、あとはリスニングのこうディクテーションをやっていたり、自分でしっかりと集中して取り組む時間があって初めてその3つが混ざってグッグッと効率的に伸びていくわけですけれども、なかなか普段お忙しい皆さんはその3つを全て行うってことは難しいと思いますので、せめてその中の2つ、仕事で真剣に使って準備しているかっていうことと、自分でそうですね、できれば5分でも10分でも日々必要なものを取り入れたり、語彙だったり文法をもう一度見直したりすること、もしくは誰かと声に出して英語を使う、楽しく定期的にネイティブでも結構ですし、友人でも勉強会でも構いません。そういったところで気楽にどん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 流暢さを伸ばす、周りが間違うことも聞きますし、周りの上手なところも自分で取り入れる、自分で間違ってもいいんだって気楽に感じてどんどん伸ばして通じる、そしてコミュニケーションが難しいときはどういうときかっていうことを理解するっていうところ、そうですね、何よりも楽しみに使えるところがあるといいですね。そういったところの3つのうち2つを意識して1日短時間でも結構です。1分でも5分でも10分でも結構ですので、できるだけそれを取り組んでいただければと思います。そのバランスが取れていれば何をやろうが、どんな方法を取ろうが、英語は伸びていきます。ぜひ、お試しください。それでは今日も頑張ってください。私もこれから朝の勉強会に行って、皆さんと一緒に楽しくディスカッションしていきます。それでは失礼いたします。